今日も柔らか頭軸をやっていきましょう。ゴーストバトルからですね。いい加減ゴーストバトルもやりすぎて語ることがなくなってきてはいるけどな。天狗、判断が遅いっていうやつだな。この直感力でな、判断が遅いって言われると、まんまそれになるな。ぐぅ、判断が遅い。これを言いたいがためにゆっくりやったわけじゃないんだけどな。これ、よし。だが素早いな、相手も。判断が早いと言わざるを得ないな。くそ、迷ったんだよな、真ん中でいいのかな、みたいな。迷いは禁物だね。わかるぞ。こっちか。オッケー。やっぱ重なりが増えてくれば来るほど、あれだね、似た情報が増えてくるから惑わされてしまうし、こっちでいいかなって直感で選ぶと大体間違えているみたいなことがあるんだよな。おお、ここで狐の面がもらえるとはな、なかなかいいじゃないの。ポン。今月はトロフィー2000個を目指していくというのもいいのかもしれないね。なんかそういう数量的な目標があるっていうのも大事だよね。目標はやはり具体的であればあるほど達成しやすい的なこともあるでしょう。早いじゃないの。カリスマが止まらねえな。溢れ出ているよ。こ、入力速度の差でなんとかギリギリって感じだな。焦らなければいけたな、これ。辿っている道筋はほぼ同じだな。さあ、ここで勝つよ。30349。え、マジか、ギリギリ負けたか。よし。この上下左右でね、選択肢がループするっていうのを利用していかないと、もう勝てない相手もいっぱい増えてくるからね。そんなところに気を使うゲームではないかな。でも最終的にはそれも利用していかないといけないからな。この、ボタン操作の場合は。重さ比べが来た。世の中のな、この柔らかの、猛者たちがどれぐらい重さ比べ早いのかっていうのはちょっと気になるところだよな。今の俺のレベルではその超柔らかプレイヤーにまだ当たってはいないと思うんだよな。どうしても俺に近しいレベルの人とマッチングすることが多いからな。こう全力でゴーストバトルだぞって分かっていて身構えている俺がギリギリ勝てる相手だから、もう全く手も足も出ないような速度を見てみたいよな。できれば人力だと信じたいぐらいのものがちょうどいいか。これはちょっとズルしてるんじゃないのみたいなのを見るとちょっと、なんだろうな、凹むというか。俺じゃ一生太刀打ちできねえなみたいな絶望があると嫌だから。ほどほどにね、ああ、ここまでいけるようになるのかなみたいな、そういう感じが見られると嬉しいな。俺もこの柔らか頭軸をあと何年か続けたら柔らか王になれるのかな。その頃にはもう誰、操作ミスした。その頃にはもう誰も柔らか頭軸やってねえよみたいな感じになりそうではあるけどな。俺は一人で柔らか頭軸と最後まで添い取れる覚悟で行くよ。任天堂スイッチの次の世代の任天堂ゲーム機が発売されても俺は柔らか頭軸をやっているような気がする。本当かな、さすがにその頃には飽きてそうだけど、まあどうなるかわからない。ポン。1000位以内も見てみたいな。まあ言うても突き始めだからな、そんなに難しいことでもないだろうし、むしろこのタイミングで狙わないと1000位以内は一生見られないかもしれないけど。危ねえ。なんか回転させたらええやんみたいなノリで見てると、普通に間違った選択をしかねないからな、これ。
こうだね。これな、ひし形も使おうと思えば使えるけど、他の組み合わせで使わないからっていうレベルなんだよな。こうか。こうか。意外、斜め1個も使わない。ん？なんだこれは。ちょっと待って。こうで、これ使う？ん？ちょっと待って。これ使うのか。だから、これ入れて、カーブして、これと、ああよかった。あーくそ打ち負けた。待ってくれ。こんな大変な勝負を持ちかけられたら、俺、困っちまうよ。俺、困っちまうよ。え？どういうこと？ん？これでいいのか？これでいいんだな。これでいいの？え？これか。だからこれとこれか。まさかの、これを使わねえのか。なんか馬もな、ちゃんと最後までクリアできた記憶がないからな。全く自信はなかったけど、なんとかアドリブできましたね。こういう緊張感によって、あれ、見事柔らか度を手に入れられるというのも、このゴーストバトルの魅力なのかもしれない。一人やってるとのはどうせ間違えたらやり直しでいいやとか、やり直したら別の問題出るからいいやみたいな感じで結構諦めがちだけど。より一問一問を大切にする姿勢が強くなるね。めでたしめでたしといったところで、今日もスレッチをやっていこう。何がいいかな？記憶、記憶そろそろやった方がいいかな？いや、やだ。俺は、近くをやっていくよ。今日はなんとなくぐるぐる狩りの気分だぜ。でもこれ最初の方ぐるぐるしないんだな。こっちか。ぐるぐるし始めたぞ。ようやくぐるぐる狩りの本領発揮といったところなのかもしれないね。これは、自信は全くないのだけど、あれ？ちょっと待って。頭が混乱しているよ。これと、これと、カバじゃないか。なかなか、いやらしい真似をしてくれるじゃないか。丸頭と、これか。これと、これと、これと、これ。え、まだあったか。早い。早いけど、一瞬で見極められれば早いはず、だったのだが。あれ？これと、ゴリラと、牛くんと、わあ。超エリートまでにちょっと時間かけすぎた感じがあるな。まあ多分4次クラスは3問でいいんでしょう。800いけねえか。ぐるぐる狩りもなかなか難しいよな。最初のうちはな、キャッキャッ、ウフフみたいな感じで、ゆるーくやれるんだけどな。後半になればなるほど、やべえという感じ。こうか。これも選択肢ループを活用していった方がいいのかもしれないんだけど。これと、これと、待って、これでいいのか？これと、これか。こっちか。待ってくれ。もうこの動物シリーズが本当に苦手でな。これでいいのか。ちょっと待って。象がいて。これとこれか。牛がいて、カバがいて、ライオンがいて、ゴリラがいて、これどっち？うわー待ってくれよ。とりあえず、練習を積み重ねていくしかないか、これ。これと、これと、こっちか。これと、これと、丸いのと、これと、うえ。ねん。でもまあ、超エリートで見せたか。あー、惜しいな。でも、超エリート3問以上は解きないとな。厳しいだろうから、まだまだ先は長い感じか。カップケーキ。これは、消去法も活用していく必要性がありそうですね。これと、これと、これと、これ。頭の中でこれだなっていうのがイメージできるほど、これらに見慣れているわけじゃないからな。この辺りは若干ハンデだと思うけど、これか。犬くんと牛くんと、え？ああ、そういうことか。
いや、とりあえずこれ間違えても最後までやるという気持ちをもっと、持っていくべきだったのかも、知れないんだけど。こっちか。牛くんと、ゾウくんと、これと、こっちか。しかしこれで超エリートというのはなかなか厳しいな。うん。やはりこのエリートクラスから超エリートクラスにかけての数が増えてくるやつが、厳しいね。でもまあ順当に難しくなっていって、ちょうどそのあたりからできなくなってるっていうのは分かりやすくていいけどな。ということはその辺を身につけていけばいいんですね、みたいな。分かりやすいね。序盤のこれがどうしても無理でってなると、前途多難だなってなるんだけど。そういうわけではないからね。ここも少し選択を早くすることは、できませんかね。できると思うんですが、何かが足りていないね。こういうことか。ちょっと、重なり方がえぐいですね、これ。これと、これと、これ。適当に選んでも大体正解するからな。もうちょい雑でもいいとは思うんだけど。正直、それでは、勝った気になれないというか、良くないと思うんだ。丸、これと、これと、これと、最後ロボットだったな。1列でもここまで行くんだったら、なかなか行けそうな感じではあるんだけどな。ドゥンドゥルドゥン。パンクなパイロットやで。さーてと、また今日中に行くのは厳しそうな感じだけど、ちょっと、えらく迷うな、これ。意外と迷うんだよな、これ。完全に喋る機能を柔らか頭軸に割いているのだけど。それでもなお難しいな。ゴリラ、豪絶、丸頭。これと、プロペラと、どっち？こっちか。これと、足が見えた気が。したんだけど、よし。これと、牛いた？で、ゾウもいたよな。で、ライオンと、これか。これと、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 ゴリラと、惜しいな。これはもうちょいいけたかな。あれ？サモ正解してんじゃん。足りない？足りたー！ギリギリ足りたわ。夢中で全く見てなかった。よかったー、いけた。やったね。でもこのちょっとやって、ちゃんと取れるということは、やっぱり、これまでの、ギリギリいけなかったねっていうのが、ちゃんと身になっているってことなんだろうな。それは普通に嬉しいわ。OK、近くもあと少しでコンプリートできそうですね。数字に続き二つ目のコンプリートとなるのか否か。分析と記録が、ほんと後回しにしまくりだな。よっぽど苦手なんだなっていうのが伝わってくると思います。後回しにするということはね、それだけやりたくないということでもあるからね。ま、そんなこと言ってられないことも、そろそろ来るでしょうけれど、今回はここまでにしておきましょう。ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。